ね、新品入れます。なぜデニムホンダなのかわかんないけど、まあ本物じゃないでしょう。これはね、なんだこのシール、塗装工、これが OK ね。で、綺麗だね。水がね落ちるんでリリースで止めちゃいます。上視点合わすのにね、プラグは取っとくべきでした。
逆に回してたな。逆に回してダメなんだ。ずれてるし、今のファイヤー。もう一個。ここでトップ。セーフ。さっきの調整、締めてからやるべきことだと思います。トルクレンチね。こうか。こう通して入れるんだと。こうだね。でマフラーガスケット、これもねコピーバイクに本田人生よいしょ。
指導確認